こんにちは、エリです。今日は大きなリュックを背負って街に来ています。今日は何するかというと、こちらで今シーズンのエリのブーツをチューンナップしてもらいます。SYRO、シロさん、シロノさんです。では、レッツゴー。片足ずつ、ちょっとこっちへ、はい、できた。この足一応この足だな。はい、中条もつけずって、こっちはちょっと削って、はい、あと小指の付け根、付け根、はい、先っぽ、うん、この辺のラインを合わせていくと、はい、まあ、基本メインがここだよね、エリカの場合はね。そうですね、はい、はい、そんな感じでやっていきましょう。はい、お願いします。新しい足型ができました。前よりさ、はい、ちょっとアーチできたんじゃない？本当ですか？うん、なんとなく、まあ、右足なんかは結構いい感じに戻ってるような気がするけど、ちょっと普通の足になんか近づいてるよ。こう真ん中まで来るな。親指こんな出るもんですか？出るっていうか。うん、親指ここにあると思うでしょ？だいたい真ん中に来るくらいに来る。映したところちょっとぐらいね、ここに点がついてるやつね、はい、このちょっと下をピークとしてここだけ削っていくと。はい、削ります。すごい。いろんなカラフルですね。ですね。はい。ロアシェルとアッパーをくっつけ戻します。痛いところを削ってもらって出してもらったブーツを履きました。新しいブーツです。いいですよ。前のブーツ。新しいブーツ。サロモン・エスレイスの130ワールドカップです。やっぱ新しいブーツはね、しっかり下手ってなくて、ホールド感もすごく良くて上手に滑れそうです。ではこれからカント調整していきます。よし、じゃあ右足上げてください。これで何回か軽く膝投げ伸ばし、そうそうそう、ね、そうそうそう、こうなってる、そうそうそう、常に右ターンですね。そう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 なんです。でその分だけ押されて右足のアンダーが強く出ちゃってるから、うん、去年は右足のアンダーを、うん、まあ、多めに削ったっていうことになるんだけど、うん、それをあえてそこまでしないでやりましょうという感じだね、今年はね、はい、去年は 1.5 までいきましたか、うん、去年は、いや、うん、1.5 よりちょっといってたと思う、はい、2度近かったと思う。
なので今年は1度、まず1度、まず1度、左は0で、はい、歪みだけ取って様子見て、あそこに向かってもう一回ペドレーターで見てね、はい、それでどうするか決めよう。どうしてもなっちゃうから、はい、例えばゼロだったとしても、うん、このカタカタが ないようには、うん、一応はフラットは出す、うん、関東、うん、そこで関東調整しないブーツも、ね、そうそうそう、一応フラットは出して、はい、カタカタしないようには、うん、結局上からビンディングでボーンと抑えられたら大した関係ないんだけど、うん、多少歪んでようが何しようが、うん、なるべくはでもそれでも気持ちいいもんじゃないから、はい、フラットにはするようにしてるけど、うん、ちなみにブーツってここ、うん、ここは規格が決まってるの、ここのちょうどビンディングのこのここのっかるところあるでしょ、これここの部分がここに来るんだけど、うんうん、ここは摩擦係数がいくつからいくつで平滑じゃなきゃいけないっていう基礎規格があって、うん、ザラザラっていうかブレーキかかりすぎてもダメだし、ツルツルすぎてもダメ、いろいろ削ったりしてだ、うん、最終的にここさえきっちりできてれば基本 OK、 一応基礎規格で、はい、決まってるんだけど、うん、一番大事なとこはここなのね。後ろは後ろで結局ビンディング乗っかるだけだから、こっちはそんなにね厳密なものはないんです。一応ラングが作った基礎規格は、はい、こういう形になってるんだけど、ここにちゃんと乗っかればいいみたいな、うん、そんなに厳密じゃなくてもいい、うん、あんまり厳密じゃなくていいなんて言うのダメだけどね一番大事なのここ、はい、ここは誤解放するしないの問題があるから、うんうんうん、ではじゃあちょっとこうやって手ここにやって右足だけで立ってください。右足、うん、今度左、どっちが立ちやすい、右手になる。なんか昔の方がもっとひどく傾いてた気がする。そう、傾いてた、めちゃめちゃ傾いてた、悪かったよね。ですよね、うん、出産したら変わった。あ、それあるかもしれないな。出産してあの骨盤矯正とかしたから。あ、それあるかもしれない。それまでしたことなんかなかったから骨盤矯正。まだちょっとやや左に、まあ、右に傾いてくる、はい、さっきほどじゃないのはもう間違いない、うんですね、はい、じゃあ脱いじゃってください、はい、こう内側にね膝が行きやすいから、はい、それをそうさせないように外側を下げたわけね。外側を下げて膝の方向性を前に出して、でそうすると多分バックルをした時に内側が干渉しちゃってグワッと起こされて陰影値が立っちゃうんだよな、さっきみたいに、うんうんうん、そうならないように今はアッパーシェルをこっち側にこう傾いた分削って戻しているわけ、はい、もうちょっと戻してもいいかなぐらいだけど、一応ここで様子を見る。まずはアッパーはそのくるぶしのところにある関東調節で、そうそうそう、関東調節できるってことですね。そうそうそう、アッパーね、はい、はい、右手立つ、左手立つ、スッと体がこっちに行くようになりました。こう窮屈、こういうふうにしなくても立ちやすいですよ、窮屈感はない、うん、今パッと見すごくまっすぐ立ってるんだよね、うん、ほぼまっすぐだね両方ともね。またなったよ、なんかそうやってやるとこっちに来るよ体が
やっぱりまだややあるけど、それをまっすぐにすると今度左で立てないと思うんだ。ふにょふにょって入っちゃって、これはここで止めるべきだ。いいでしょう、結構綺麗に立ってると思います。よし、まあちょっとな、別に宣伝しようってわけじゃないけど、はい、このビスさ、はい、全部ヘッドのリフターのビスなの。ほう、うん、大体1年ちょいぐらい、はい、これはなんでここにあるかというと、はい、これスチールなのね、錆びるの。はあ。で、まあ、1年で変える人はいいかもしれないけど、うん、錆びてくるとさ、あのボコって抜けたりするから、はい、錆びてきてさ、こっからベローンってなったりするから、はい、だから俺はステンレスのこれをさ買って、うーん、これに交換してあげたりするわけ、はい、そうするとこれいらんじゃん、はい、でそれを始めた時からこれぐらいと、これと速報とか、まあ、いっぱいあるんだけど、はいはいはい、あちこちに今日まだほら中に入れてないところもいっぱいあるんだけど、リフター用のビス、うん、そう、こんだけ溜まりましたってこう、こんだけリフターをつけましたってことですね。そういうこと、そういうこと、そういうこと、すごい、なかなかの重さだよこれ、ほら、あ、何キロ2-3キロあるかな、うん、まあ頑張った証だね、はい、ってことでした、はい。ほったらかしの人もいる、うん、そのまんまもいる、うん、はい、今シーズンのエリのブーツが出来上がりました。イエーイ。ちょっと去年と少しこの関東の角度も去年の滑りを見ながら削ってもらいましたので、ちょっとシーズンインするのが楽しみになってきました。またいろんなこと相談しながらブーツ作ってもらいたいと思います。了解です。はい、興味のある方はぜひ白野さんのところ連絡してみてください。では See you!